で3キロくらい。で、オスですと120キロくらいまで大きくなります。お母さんパンダのラウニーはちょっと食いしん坊パンダの中では一番大きく生まれたんですが、まあ、競争相手もおりませんので、主人のペースでのんびりと成長していっております。まあ、ちょっと小さいですが、他のパンダと同じような成長のグラフが載っておりますので、では順調に成長していっております。ありがとうございました。ありがとうございます。最後にもう一つ質問ありましたらお伺いいたします。お手を挙げてお知らせください。はい、じゃあこちらのお父さんにお伺いします。体重は可愛い。はい、質問をいただきました。はい、現在のユイキンの体重は21キロです。どのより重たいです。大人になりましたら、大人のパンダ、メスのパンダで大体100キロくらい。で、オスですと120キロくらいまで大きくなります。お母さんパンダのラウニーはちょっと食いしん坊ですので、現在110キロくらいあるんですが、まだとても成長が早い動物ですので、1歳の誕生日を迎える頃には大体30キロくらいで、2歳になると60キロ、で3歳で90キロとどんどんと大きくなっていきます。まあ、とても成長が早い動物ですので、ぜひユヒの成長を温かく楽しみにご覧ください。ありがとうございます。はい、それでは短い時間でしたら、こちらをもちまして、ユイヒンのレクチャータイムを終了いたします。この後、ユイヒンは屋内の運動場の方へと移動を行います。屋内の運動場でお母さんパンダラウニーと一緒に過ごす時間となります。ぜひ皆様、親子で楽しく遊ぶ様子もご覧ください。それではこちらをもちまして、ユイヒンのレクチャータイム終了いたします。